西湯の浦では毎年月遅れの七夕になると西湯の浦八幡宮大祭が行われます。このお祭りは神様を乗せた神輿が地域を信仰し、田植え歌を歌唱する氏子総出の祭りで、お昼過ぎにオカリアを出発した信仰行列が太鼓と笛の演奏とともに地域を練り歩きます。地元の方々が大切に守り伝えているこのお祭りは、子どもから大人まで毎年たくさんの地元住民が参加します。また西湯の浦では信仰行事だけでなく、バーベキューや余興なども披露される七夕祭りとして行われています。5939番、それと5002、スタート。はい、ちゃんと食べます、ちゃんと食べます。はい、ちゃんと食べます。お、はいはい、拙者1個目いきました。豪華商品を揃えた抽選会や子どもたちの踊り、トマトの早食い競争、演奏や演劇など余興も充実し、年に一度の住民たちの娯楽と憩いの場にもなっています。